さあ始まりましたヤロッサ福井。すっかり春らしいそんな気候になってきまして、風にも暖かさを感じるようになってきました。さあ春といえば福井春祭りが注目のイベントでございますよね。4月1日から1ヶ月間にわたり開催されますこのイベント、中でも注目のユニークな企画があるんです。それがチャンバラ合戦。阿諏訪川の河川敷周辺で行われるこのチャンバラ合戦、今回はこの企画準備を行っている NPO 法人森の放課後学校をご紹介します。遊ぼう、学ぼう、創造しようをテーマに、自然の中で遊びを重視した環境教育を行っている NPO 法人森の放課後学校。子どもたちの生きる力を育てる参加体験型プログラムを実施しています。この日の活動では4月13日に開催予定のチャンバラ合戦福井春の陣に向け準備が進められていました。それでは早速お話を伺ってまいります。森の放課後学校代表の正木さんです。正木さん、今日はどうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まず森の放課後学校設立のきっかけから教えていただけますか。はい、15年ぐらい前に福井に帰ってきまして、福井はとっても自然が豊かなんですけど、その魅力、自然の良さとかいうのをもっと知ってもらいたいと、子どもから大人の方まで、もっともっと楽しんでもらいたいなと思ってたのが設立のきっかけになります。なるほど、はい、主に子どもたちと一緒に活動していく、うん、そういったグループということでよろしいんでしょうかね。そうですね。普段の活動内容についてなんですが、はい、どういった時にどんなことをやっているのか、そこを教えていただけますか。1年を通して、福井の自然の中で子どもたちとキャンプをやってるんですけど、はい、森の放課後学校の中では幼児教育をする、はい、森の幼稚園、これは未就学の幼稚園生とか保育園生がと一緒に親と子が行く森で遊ぶというカテゴリーと、はい、あともちろんずっとやってきた長年、小学生を対象とした、森のキャンプ、うん、であとアートラボといいまして、森だけではなくて、森でわっと遊ぶっていうことも大事なんですが、それもとっても大切ですが、やっぱりそのみんなで遊ぶという三人称の世界とは別に、こう絵を描いたりとか造形をしたりする森のアートラボもあって、こう自分の世界も大事にしつつ、みんなとの世界も大事にするというのを考えてやってます。ということは、まず第一に、とにかく子どもたちと楽しんで触れ合うというような、はい、そんな場面が想像できますよね。そうですね。で、楽しいのはもちろんなんですが、その中で子どもたちが遊びの中でどう想像する、どう学ぶっていうところがすごく大事なので、ただ遊ばせればいいってわけではないです。その辺は子どもたちがどう成長するかってことを考えながらやってますね。さて、そんな森の放課後学校、今福井春祭りに向けての準備を進めているということなんですが、はい、どんな準備をされてるんですか。はい、チャンバラ合戦という企画を考えてまして、はいはい、親と子が楽しめるというところで、もう親も子も一緒にみんなでチャンバラしたらなんか楽しそうじゃないですか、桜の木の下 で、ね、なんかそんなイメージでやりたいなと思って今企画して進めてます。なるほど、分かりました。さあ今回はですね、そんなチャンバラ合戦に向けての準備の模様をテレビをご覧の皆様にもお伝えいたしましょう。この日ダンボールを使い子どもたちが作っていたのはお城。思い思いの色で仲間と共に作るお城作りに夢中のようですね。すごい楽しい。リポーターの加藤くんも森の放課後学校の一員として参加してみるようですよ。そう、ところで正木さん、はい、スタッフとして参加するための心構え、心得なんていうの何かありますかね。そうですね、同じ目線で楽しむことです。はい、同じ目線で楽しむ。そうです、はいはい、大人目線じゃなくて加藤さんも子どもの心で遊んでみてください。いいですね、はい、まあ、私体だけが大きくなって、心は子どものままと普段から言われてますので、そこは心配ないかと思うんですけれどもね、はい、早速皆さんの活動に参加してみましょう。はい、
あ、こっちでいいよ、ありがとう。こっちで行く。綺麗でしょ。上の方はね、ローラーで塗ったね、新作なの。あら、ローラーで塗ったの。なんか いろんな道具あるね。ここに電車が走る。いいね。ここにも電車ある。いいじゃん、夢があるね。面白いね。でも、ね、海の中とか電車が本当に走ったらすごいよね。綺麗だね。なんか好きだね。力強すぎか。そっかそっか。あ、すごい。わ、こんなんなるんだ。あ、光やつもある。光。これね。楽しい。あの、正木さん、子供目線でって言ってましたけど、目線になる前にもう子供になりますね。楽しいです。楽しいでしょ。楽しいね。いろんな色混ぜて。いろんな色混ぜて。子どもたちはもちろん、森の放課後学校スタッフの方も楽しみながら作業に取り組んでいるようですね。森の放課後学校では代表の正木さんをはじめ多くのスタッフの方で運営を行っています。心の成長をお手伝いするカウンセラーとしての役割を担う方もいらっしゃるそうです。お話を聞いてみました。さて、正木さん、そのカウンセラーとはどういったお仕事内容なんですか？そうですね、カウンセラーはまあ子どもたちと一緒に、まあ森とか、いろんなフィールドに行って一緒にこう、はい、まあ、遊ぶ役割、まあ、主に大学生から、まあ、うちだと社会人が多いんですけど、うん、そういった人間が子どもたちの良さを引き出すっていう、うん、意味でリーダーではない、引っ張っていくよとか、おいでとかいう、そういったリーダーではなくて、共に一緒に寄り添っていくというカウンセラーという存在はいます。子どもたちにとって、まあ、親御さん、そして学校の先生とは違う斜めの関係の、いろんな人間関係を学んでほしい。斜めの関係だから多分またちょっと違うと思うんですね。親しみやすさであったりとか、まあ、ちょっと普段話せないことを話せたりとか、そういった心の成長を引き出す、寄り添うというところを重きに置いたカウンセラーとしてやってます。またジュニアカウンセラーという、方もいらっしゃるというふうには聞いてるんですが、はい、森の幼稚園の幼児、小学生のキッズ、そして中高生なので今度はジュニアカウンセラーといいまして、うん、今度はこの子たちがじゃあジュニアカウンセラー、中高生の子が小学生の子を教えるっていうふうに、また子供、小学生の子はそういうお兄ちゃんお姉ちゃんみたいに憧れて成長を楽しみに、また僕も大きくなったらジュニアになりたいっていうふうな形でこう回るようにサイクルするように考えてやってます、はい、なるほど。ということは、あの、いわゆる資格を持ったカウンセリングというわけではなくて、触れ合いの中でいろいろこう学べるカウンセラーとしてのこう役割というような位置づけなんですね。はい、そうですね。はい、わかりました。活動されているカウンセラーの方にも少々お話を伺ってみましょう。どうも、あ、作業長すみません、はい、お邪魔します、はい、まず この放課後学校、森の放課後学校活動に参加したきっかけって何ですか？そうです、あの、大学で、僕大学生なんですけど、はい、あの、子供と遊ぶサークルをやってて、でそのやってる最中で正木さんとちょっと知り合って、そこからあのイベントごとにちょっと参加させてもらって、で 今に至る感じですね。あ、なるほど、まあ、お子さんから学ぶようなこともあると思いますが、何か学んだことはありますか？まあ、正木さんからもよく言われるんですけど、はい、なんかカッコつけたりすかしてたりするとなんかやっぱ分かるらしくて、正直にならなくちゃいけないってことが子供と触れ合ってたと分かりましたね。まあ、子供たちが、何でしょう、まあ、とんでもない、はい、こう発想を持って、こう今日なんか色をいっぱいこういろんな色を作ったわけですけど、うん、本当に違うような色 を作るところ、その辺がすごい感動しましたね。ずいぶん楽しんでらっしゃいますね。楽しいですね。もう顔だけじゃなくて髪の毛までも絵の具だらけになってますが、ます、今日の感想はどうですか？いや、もうなんか、まあ、僕も小学校の頃とかやっぱこういう活動にいろいろ参加してみて、参加 してたことがあって、はい、で、まあ、やっぱこういう立場で今こういう子どもたちと関わることなんか、僕もあの昔のことを思い出して一緒に楽しんで面白いです。やっぱり子どもたちと過ごすにつれて自分自身も成長できるので、それがすごく
楽しいですね、はい。具体的に子どもたちを見ててこんなこと学べたなっていうようなことがあると思います。どんなことがありますか？そうですね、でも些細なそのありがとうだったりごめんなさいとか、はい、そういうのってすごく大事だと思うんですけれども、そういうのがって自分がちゃんと普段から言えてないとやっぱり言えないので、やっぱりそういう大切な基本となる礼儀とかも子どもたちを通して改めて学ばせてもらってますね、はい。さあ、ジュニアリーダーの方も今日はお見えになってますのでお話を伺ってみましょう。どうもこんにちは。こんにちは。ジュニアリーダーというのはどんなことをする担当なんですか？あのキャンプの時に子どもたちと一緒に遊んだり、はい、あのスタッフの手助けをしたりします。参加してて感じること思うこといろんなことがあると思いますけれども、どんなこと感じますか？はい、やっぱり一番思うことは子どもたちと遊んでいてその楽しさや、気持ちが伝わってきます。今日いろんなものが出来上がりましたが成功したと言えますかね？大成功だと思います。良かったですね。分かりました。ではこれからもぜひ楽しい活動を期待してますので、はい、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ完成しました、出来上がりました。イエーイエーイ、やったイエーイ、一緒にイエーイイエーイ、恥ずかしがってる。今日は どれをやったの？何色塗ったりしたの？黄色とかいろんな色。どう、みんなで一生懸命作ったの出来上がったけど感想はどう？見てんの、なんかみんな一人一人の絵が出来上がって面白い。あ、そっか、楽しかった？はい、とても楽しかったです。そっか、よかったね。いつも参加して楽しい？うん、楽しいです。何やってる時は楽しいですか？うん、遊んでる時。そっか、とか食事とってる時とか、ご飯食べたりしてる時いいね。これからもいっぱい遊びたいですか？はい、はい、じゃあ元気にいっぱい遊んでください。はい、はい。子どもたちの豊かな感性が光るお城が出来上がったようですね。我が名は福井藩加藤直弥之助じゃ。わしに戦いを挑もうなんぞ、殲滅の天命下るとし。ということでいかがですか、本番さながらに福井商工会議所の方のご協力を得まして甲冑姿に身を包みました。まあ、春祭り本番もですね、こういった甲冑姿の人たちが街を練り歩くと思いますが、本番に向けて準備が整ったということで私もチャンバラ合戦に参加してみたいと思います。ということで皆の者出会え。さあ来た、やってまいりました。本番に向けていざ勝負、いくぞ。チャンバラ合戦福井春の陣。スポンジでできた刀で相手の肩につけた風船を先に落とすことを競うのじゃ。さあ我らが加藤軍に対するは正木軍、ホラガイの合図でいざ参らん。戦いを始めてしばらくしたらなぜか私にその矛先が。我は将軍なり、なんでやねん、なんでかなるな。さあ今回は森の放課後学校の皆さんの活動をお伝えいたしました。
いや、子どもの現場に大人が立ち会うとなると、どうしても育てるとか教える教育というようなことを意識してしまいがちですけれども、今回の皆さんの活動を見てますと、本当に同じ目線で共に何かを学ぼうとする、そういった素晴らしい姿勢があるなということを感じました。さあ、今回お見せしたこのチャンバラ合戦なんですけれども、現在参加者を募集しているということで、代表の正木さんからテレビをご覧の皆さんにお知らせです。はい、越前チャンバラ合戦福井春の陣、子供も大人もみんなでチャンバラ大集合ということで、4月13日日曜日12時半から15時半、こちら1チーム10名からでもいいですし、個人での参加、親子での参加、お友達参加、大募集120人でございます。ぜひぜひ皆さんご応募お願いします。はい、ということで今テレビをご覧のあなたのご参加をお待ちしております。どうぞお集まりください。それでは皆さん、これからもやろっさ福井。